数十億もの生物がこの小さな惑星に住んでいる。それぞれが与えられた目的を果たすように細心の注意を払って設計されているのだ。お前たちはその平均にすらほとんど到達していない。簡単な衛星打ち上げ手順を扱うことさえできないのか。無能なやつ。こんなものロケット科学とは呼べない。誰か新しいマリマリちゃんのアイス取ってこい。やれやれ、今日はこれ以上良くないことが起こらないといいが。NSR のやつら一体何をしてんの？町には十分な電気がないのにパーティーしてる場合じゃなくない？この二人は誰だ？私と会話できるバスを購入したのか？覚えてないの？バンクベッドジャンクションよ。NSR の支配を阻止するためにまずはここに来たわ。ビニールシティの人々はロックの凄さを認めるべきよ。ロック、それは魅力的だが、君のはちっちゃなガンも君の見当違いの努力だよ。でも君は私に冥王星を思い出させ、かつては太陽系の惑星であると考えられていたが、でも今は違う。何？冥王星？ズン君、あいつが言ってたことって悪いことだよね。純惑星であることは必ずしも悪い。君の知性はびっくりするほど浅いな。私が言っているのは、君たち冥王星人はもう流行ってないってことだ。なんだと？あんたの音楽はすごく流行ってるってわけ？私が誰なのかわからないようだね。私はDJ サブアトミックスーパーノヴァ。私の音楽は銀河の彼方まで届く。かたや君たちの音楽はどうだ？この身の程知らずが。NSR、 まあそうかもしれない。でも私の音楽はそうはならないよ。私の音楽は宇宙の彼方まで届く。ありえない、降参しろ DJ スーパーパック。黙れ。君が私の輝きの表面を軽く擦っただけ。私は君の低俗さを嘆いているんだ。ああ、はいはい、次の手は読めた。その惑星が大きくなるんだろ。ああ、そっちね。何十億もの星と惑星の前ではちっぽけだ。ああ、バババーン。これを終わらせる方法は一つ。そうだね、ズーク。レッツ
冥王星は最高だぞ。聞こえてんの？で、結局冥王星って何なの？ DJ サブアトミックスーパーノバ、応答せよ。そちらでは何が起こってるの？大変申し訳ありませんが、 DJ は現在使用できません。メッセージを残しますか？何ですって？自分たちを何だと思ってるの？ちょっと待って、覚えてるわ。あなたたちはライトアップオーディションのトラブルメーカーの二人ね。そう、バンクベッドジャンクションだ。ラックを取り戻しに来たよ。冗談でしょ？冗談なんかじゃない。名声を手に入れるまでやめない。システム全体を変えるんで。うん、それもね。無理なこと。あんたの支配にもう飽き飽き。これからは市民たちが自由に選べるような街にすべきよ。ざれ言はやめなさい。あなたたちが私より優れてるとでも？前にも言ったけど、もう一度言うわ。ロックの時代は終わったの。今日の勝利はロックの力が復活していることの何よりの証拠よ。それについてはどう思うわけ？しつこいやつめ。そうね、よろしい。あなたたちはこの道を選ぶのね。受けて立とう。私の最高のアーティストたちを倒すなんて100年早い。我々の目的はただ一つ、秩序。そしてそこにはあなたたちの居場所などない。私たちはあんたのおバカな計画と関わりたくない。ビニールシティの自由のために戦うと今決めた。あんたの秩序とやらに押しつぶされる小さな人々のために。ズーグ、こっちに来て。手を置いて。え、ああ、わかった。何してんの？小指を突き出すだけよ。うん、こんな感じ。もっと手を近づけて。違う、反対側よ。わかったよ。もう少し右に。違う、でも右側に動かしたよ。あ、いいよ、左に動かして。こんな感じ。もっと左左左左、そこよ。小さな人々のため。